3年生の時からに、はい、トップの天皇杯の方には、そう、対応というか、試合の方にも絡んでたと思うんだけど、はい、ちょっとその話聞いてもいいですか。試合前に何度か練習にも参加、トップチームの練習にも参加させてもらって、練習試合とかでも使ってもらったりしてて、その天皇杯の時は、これは1月の終わりぐらいだったんですけど、サンフレッチェ広島とミリオンスタジアムでやって、出る準備は一応してたんですけど、まさか出るとは 思ってはなくて、この舞台に立つのは本当幸せだなって感じながらも、チームでやっぱ昇格してプレーしたいという思いがあったんで、その中で自分はやっぱり結果というか、点を決めたいなと思ったんですけど、なんで気持ち的な緊張してたというよりかは、ここで自分がどのぐらい出るのかとかもあったし、その試合の中でもやっぱり自分に何ができるかというのは考えながらプレーしてました。天皇杯が一番多分分かりやすい、試合出たから分かりやすいと思うし、まあ、トップの練習参加する中で自分の中でもう少しこういうところが足りなかったなとか、あ、逆に言えばここ通用したんじゃないかなって思ったことがありました。あ、ちょっと足りないなと思ったのは、トップチームの練習に入っても、うん、試合の時も公式の時もそうだったんですけど、自分そんなボール扱いが上手い選手じゃなくて、うん、でもなんだろう、すごいやりやすかったのは覚えてて、選択肢が何個もあって、うん、だからその失わないっていうことは絶対できてて、逆にその時はその自分が上手くなったんじゃないかっていうのは思ってたんですけど、うん、今よく考えたらそこをそのカナダ代表のサッカーが浸透しててトップチームは、うん、それで多分線を引くじゃないですけど、うん、できていて自分が上手くなったとその時は勘違いしたんですけど、それ以上のことがじゃあできたかっていうと、そうですね、あまり見せられなかった。はい、なるほど。それがちょっともっと自分からっていうか、その先のプレーっていうか、うん、自分のそれプラス自分の色も出せたらもっと良かったと思うし、っていうのはありますね。通用したところっていう、まあ、これはでもやっぱ間違いないなって思うところってありますか。僕はそのゲーム形式のちょっと狭いコートの練習とかでも、やっぱその点決める位置には痛いと思ってて、自分が本当相手外して常にゴール決めるポジションに入れたっていうのはすごい良かったかなと思って、そうしたら味方の選手もしっかり出してくれて、それが結果ゴールにもつながることができたので、そこは本当に通用した部分というかできたなっていう実感はあります。ユースを出た後は、それはどういった経歴だったんですか。ユース出た後は、愛知県の中京大学、うん、そのサッカー部に所属してたんですけど、海外でプレーしたいという思いがあって、で中京大学は半年で、退学して、そのままドイツの6部のチームに移籍したって感じです。ユースの同期で、オランダに行ってるやつも、菅原貴成っていう選手がいたんですけど、同期でオランダの一部の AZ とかで今もプレーしてるんですけど、とか手嶋秀っていう選手がユースの同期にいるんですけど、そいつも今イタリアの3部ですからかプレーしてて、僕より全然先にその海外に挑戦してて、その選手らから話もいっぱい聞いてて、その中で自分も海外でやりたいっていう思いが強くなりました。海外に行って感じたこととかってありますか。まず生活面で、うん、やっぱなんで語学が、うん、日本語が全く通じないっていうのはすごい自分の中で新鮮で、やっぱりドイツ語、向こうの方はドイツ語で話されたり英語で話されたりするんですけど、自分英語もしっかり勉強してこなくて、うん、ドイツ語も行くって決めてから勉強してはいたんですけど、やっぱり現地で話すとなると全く別物で、その中で苦労しましたね。プレーの方ではやっぱその体自分より明らかに大きい選手が多くて、自分も本当にチームの中で小さい方というか、でプレーした経験があんまりなかったので、ただでも負けたくないと思うやっぱあって、勝てる部分とかを探してやってましたね。実際そうなるとどういったところでこう勝負してたんですか。そうですね、やっぱ背負って受けたりするとどうしても強いんで、ガチャってなって取られたりしてしまうんで、自分本当にここは勝てるなと思ったのが、なんとやっぱ足元の技術の上手さと、うん、オフザボールの時の駆け引きで、うん、
その相手の背中取る動きで一瞬のパッという動きで相手外せればやっぱりそう簡単についてこれないだろうというのはあって、そこは通用する部分かなと思いました。高3の時に新しく出会って取り組んできたことがドイツでも生きたなっていうのを感じた。そうですね、本当にそれは感じましたね。外す動きが少なからずその自分の頭にあって、でやっぱそのタイミングとか多分基本なことを僕はその時にしか理解できてなかったと思うんですけど、それがあったことでやっぱり体格の大きい選手にも全然触られないというか当たられなければできるとは思ってたので、そういうことが徐々に実現できていったのがすごい良かったなと思います。大学を中退して海外に挑戦してっていうところで、はい、コロナの影響もあって選手活動を続けられなくなってっていうところで引退をして、はい、今こうやってトラウンで指導者として活動を始めたわけだと思うんですけど、その経緯っていうのは指導者をとかトラウンをっていう経緯っていうのはどういった感じだったんですか。まず僕がそのサッカーを選手としては辞めましたっていうのを中学校の時の顧問の先生です、ねうん、に伝えてその報告をしに行った時に、たまたまその僕の顧問の先生の恩師にあたる人がトラウマの岐阜で活動されてる大野聖吾さんで、指導者興味ないかっていう電話がかかってきて、体験でもどうって言われたんで来ますって感じで、トラウマの岐阜の方の活動に一日その体験で入らしてもらったっていう感じが最初の経緯です。つながりはその先生の紹介で、で聖吾さんでトラウマで代表が風間代表でグランパスのやつで繋がっててっていうのは、はい、まあ、たまたまだったね。本当にたまたまでしたね。そのスクールなり SV 見た時に、はい、あの自分の中でこうリンクして楽しめたところってあるんですか。高校3年生の時に教わってた止める蹴るっていう言葉がまず出てきたのが、うん、おすごいなじゃないですけど、うん、やっぱその風間代表がやられてるサッカーなんだなっていうのは、うん、面白いなって思いましたし、で一緒にプレーしてみてやっぱり他のクラブチームを僕は自分で教えてるその経験とかもなかったんですけど、やっぱりその止める蹴るっていうのにこだわってやってる、外すのにこだわってるっていうのはイフのスクールでも SV の選手もそうですけどやってて、そこはなんか自分もちょっと知ってる部分があったので面白いなと思ったりもしてのはありますね。岐阜とか筑波で指導者として活動を始めたわけだけど、実際始めてみてどうですか。選手と指導者だと全く視点が変わるというかのもあって、自分は一番でもやっぱ難しいなと思ったのはやっぱその選手の将来が関わってくるというか、その責任もあるなっていうのはすごい感じて、やっぱその中途半端のことはやっぱ教えられないと思ったし、本気でやっぱり選手と接していかないと、もしかしたら桁なし坂やめちゃったりとか、本当はめちゃくちゃ上手いのにこの子が自分が指導したことで伸びなくてそのまま普通の選手だと終わっちゃうっていうのが、僕は多分それが一番ダメというか、自分の中では自分がもしやってたら許せないことなんで、そこの責任感というか選手の将来とかがかかってるっていう重さはやっぱり感じましたね。選手と指導者はやっぱ視点が変わったっていう話をしたんだけど、今中に入ってプレーすることがすごい多いと思うので、はい、普通にと言ったらあれだけど、よく大人がじゃあ入った時に遠慮しちゃったりとか、いや、そつないプレーをするっていうことは結構あると思うんだけど、でも一番はこう選手の感覚をやっぱり伝えるっていうので、俺らも練習したりするけど、はい、ケントの場合は普通に入って普通にバーンゴールして最初見て、はい、あ、いいなと思ったんで選手の感覚をやっぱり伝える、別の視点って言ったんだけど、やっぱそこはすごく通じてるところがあるから、すごいやっぱね、いいなっていうのは思ってたから俺は見た時になんか自分も選手ではないですけど、なんか選手みたいな感じでサッカーのプレーの中にも入ってるんで、自分もその SB の選手みたいな感じで仲間っていう思いが強いですね、選手の。今後この指導者として自分がどうしていきたいなとか、こういう力つけなきゃなとか、いろいろ思うところってありますか。そうですね、まずはその自分が一番選手たちというかより理解しないと、この技術というのを理解しないといけないなとは毎日感じてますし、でそれプラス僕はまだ体が動くのでもう動かなくなってきてるからね
なんで、そうですね、あのなんでやっぱり自分もそのできないといけないというか、うん、やっぱその自分の技術で見せてっていうのも、その指導の方法じゃないですけど、うん、大事な、見て多分学べるっていうのは本当に大事だと思うんで、自分もその技術を上げていくっていうのも大事にやっていきたいなと思って、あと一個は僕本当にその選手たちに言葉で伝える時もやっぱり自分でやっぱその噛み砕いて言葉をその自分の言葉にしていかないと、自分の言葉って本当に選手に 100% 伝わることが難しいと思うので、そこはやっぱり日々勉強しながらもっと上達していかないとなって感じてます。岡田代表が指導者の資質っていう話をよくしてるじゃん、デモンストレーション、言語化、映像化っていう話で、やっぱデモのところ、もちろん言語化だけじゃなくてみんなで一緒に練習して今もやってると思うんですけど、はい、言語化もやりたいって話、まあ映像化もね、そうですね、ちょっとやっていかなきゃいけないと思うから、はい、パソコンだってびっくりするぐらい使えないんだ、パソコンだけだもんね。最近は、あ、両手になった。そうです、最初は両手でこれだったんですけど、最近は指が3本、3本ぐらいになってたんですけど、まあちょっといろんなことで、やって取り組まなきゃいけないと思うから、はい、またそういうふうに力つけて蹴れたらなと思うんで、はい、頑張りましょう、そして、はい、頑張ります。じゃあ、今日はありがとうございました。ありがとうございました。